リーグは今月で終わりじゃな、何か得るものがあったかの。嘘、ちょっと待って、俺1試合も出れなかったっていうか、この試合、あ、ちょ、この試合が選ばれなかったらやばい。マジか、選ばれなかった。だから1年目でもこれさ、結果出さないとクビになるかもしんねえってんだろ。ちょっと待って、これしょうがない、待って、ファンサービスするしかねえじゃんこれ。もうグッズ売り上げに貢献するしかねえ。ちょっと待って、グッズショップの店員、なんで俺はこんなことしなきゃいけねえんだよ。ヤクルトスワローズグッズショップで働くぞ。なんかちょっとブスが碇選手のサインボールください。ふざけんなよマジで。そっか、あいつ同じ球団に入団したっていう体だからヤクルトにいるのか。サイン色紙ください。オイラの分でやんすか、あるでやんすよ、5枚でやんすか、10枚でやんすか、残り少ないでやんすよ。あの碇選手のが欲しいでやんすけど。あ、そうでやんすか、ありがとうございましたでやんす。碇選手のプロマイドください。プロマイドとかあんの。どうしてでやんすか、みんな碇でやんす、オイラたち同期でやんす、スタートラインが一緒でこんなに差が出るのは裏で何かが行われてるでやんす。イカリは1年目から1軍レギュラーなんだから人気があるのもしょうがないよ。あいつも1軍に上がったんだ、1軍で活躍したら人気も出るよ。おいらは努力しないで人気者になりたいでやんす。出た。いや、君たちこんなところで何をしてるんだい。イカリ、噂をすればなんとかでやんす。何をしてるんだい、見ればわかんだろ、グッズショップの店員やってんだよ。やんす、じゃあ、いや安心してよ。どういうことだよ、新しい仕事が見つかってよかったじゃないか。腹立つわマジで、俺がクビになるって言いたいのかこいつ。何を、違うのかい、ごめんごめん、てっきりこの世界ではやっていけないんで再就職したのかと思ってね。うぜえ、いかに言わせておけば、お前、お前野球で勝負するか、あ、お前今ちょっと試合で結果出してねえけど、試合に出れてねえだけだからな。いや、出ればね活躍するから、俺こっちの方がお似合いだよ。じゃあ僕はこれから球団関係者のパーティーに呼ばれているので失礼するよ。こいつ骨だろ、ワイドだろ。ああ、ファンサービス頑張ってくれたまえ、晩年二軍軍。ちょっとこいつ FA しねえかな。碇の野郎、必ずお前を超えてやる。ファンの人数増やしていく。だってまあたまにはね、待て、翔子さんのとこ行くとするか。ちょっとね、かけっこだってよ。俺、リレーの選手だったから、参考になるかもしれないよ。ちょっと、おじちゃんの走り見るか。俺も翔子さんに用事が、やだ、やだ。とこ仕方ない、少し付き合ってやるか、ぜいぜい。解放されては全く二軍は元気だな。ああ、もうこんな時間だ、今日に帰らなきゃ。そろそろね、ちょっとアプローチがあると思うんだけど、今日の試合、どうせ負けんだろ、これ。で、ファンサービスもね、忘れずにしてって、チャリティーオークションって何これ。球団主催のチャリティーオークションだ。さて何を出展しようかな。出せそうなものがないな。やっぱり今回やめておこう。なんでお前、ファンの人数、お前の帽子でもなんかユニフォームでもバットでもサイン入りグッズなんかあげればいいじゃん。最悪なんだけど。お前さ、やってることがサボりと変わんねえよ。何しに来たんだよ。死ねえよマジで。もう一回ファンサービスするわ。クズだなこいつ。握手会でもするか。握手会、そう、公民握手会、ざわざわざわ、頑張ってください。お、来た、女の子が、女の子かなこいつ。ありがとう、公民選手に会えて嬉しいです。嬉しいね。いや照れるな。あれ、俺のところだけ誰も並ばなくなったぞ。他の選手のところには並んでるのに、まだまだ俺に人気がないってことなんか。このままじゃダメだ、もっと頑張らなきゃ。2000円もらった。さっきの女の子優しい。俺に金がないの。ちょっとあれなんかな。見破られたのかわかんないけど。2000円もらった。18人増やしていく。優しいね。誕生日祝ってくれる人。それなら自分一人で祝ってやる。ああ、まあこれはばあちゃんですかね。ばあちゃん。さっき洗い物してたらふっと思い出してね。今日お前の誕生日だったろ。寂しくしてるんじゃないかなと思ってね。優しい。まあね、忘れるのはしょうがないよね。この年になったら、ばあちゃんぐらいの年になったら。俺もね、でも、誕生日月、まあ、10月誕生日月だったんですけどね、おばあちゃんくれましたよ。お菓子のね、せんべいの、なんか、結構、高いってわけじゃないけどね、大量のね、おせんべい、
誕生日プレゼントでもらいましたよ。まあ、たまにはね、ちょっと本当のね、ちょっとファンサービスってやつをね、しに行って、小宮さん。で、泥遊びね、ちょっとしょうがない。ガキ子守にね、付き合ってやって、ダーダー、こいつらダーダーこねやがってな、小宮さん、本当にすいませんね。いつも手伝ってくれて。いやいや、別にね、翔子さんのためだったら、私のため、いや違う、俺プロ野球選手だからさ、ちょっと子供たちがね、夢与えないとあかんですから、うわちょっと焦げた、やばい、この体勢や、小宮さん、ちょっと、それ、行きません、子供たちの前で。あ、キャンプインだって。ちょっとね、一回休むわ、これ。小宮の野郎、最近練習に出てねえな。うわ、やべえ、ファンサービスばっかりしてたから。優しい伊沢先輩がコーチにご報告して差し上げよう。ふざけんじゃねえよ、だからこれも仕事の一環つってんだろ、お前。うわ、やばい、やばい、やばい。いや、こういう密告してくんの本当にね、うざいんだけど。お前、性格悪いって言われるだろ、マジで。皆さんが何人のファンの方に支持されてるかを発表いたします。今回は結構いると思うよ、多分。50人ぐらいは。マジ !10 人しかいなかったんだけど、何これ。いや、俺めっちゃファンサービスしてんだけど、今回。お前さ、マジ低層してんだろ、これ。ちょっと急いでプロ野球のファンの集いに行くわ。本日は期待のホープ小宮選手に来てもらいました。どうぞ。小宮です。まあ今はね、ちょっと活躍できてないんですけどね、本当に来年はね、本当怪物になりますんで、皆さんね、本当応援のほどよろしくお願いします。皆さん楽しいひとときを過ごしましょう。なんだ、みんな騒がしいぞ。どうしたんだろう、あの人誰知ってる。知らない、もっと有名な選手が来ないのかしら。俺って全然人気なかったんだ、知らなかった。さっきの女の子、小宮選手のファンなんですけど、拍手してもらえませんか。おお、いいよいいよいいよ。ありがとうございました。俺にも応援してくれる人はいるんだ、その人のためにも頑張らなきゃ。お、まあ29人増えましたね。 OKOK で、キャンプインしていく。ここはね、一生懸命練習していきますよ。やべえ、面白いな、プロ野球編。おもろいわ、マジ。これは神ゲーだわ。あ、一応相談することできるんだな。ファンサービスよりか、まあ、キャンプインはやっぱり、うわ、やばいやばい。何これ、バックペダル走できます。あ、これ後ろ走りってこと。珍しい練習方法もあるもんだな。一回ちょっとここ休むか。お、そういえばチョコレートがまだ残ってたはずだぞ。あ、このイベントここにもあるんだ。お前、虫歯になんだよ。 OK、今日はファン感謝デーでやんす。おいらにもきっと応援してくれる可愛い女の子がいるはずでやんす。何やってるでやんすか、コミック早く行くでやんす。さて、俺のちょっとね、ファンは、女の子のファンはいるのか。普段世話になってる人もいるみたいでやんす。どうやってファンに感謝しよう。さっきはなんか運動会野球大作戦ありますね。応援歌でイントロ大作戦、なんかこれ気になるんだよな。これやってみるか。応援歌でイントロ大作戦、よし、応援歌でイントロ大作戦だ。さあ、続きますわ。ガガガンガンガンガガガン、黄昏マイウェイよ、大当たりです。あ、俺がクイズ出してる側か、これ。それでは歌っていただきましょう。看護婦さんはすごく上手だった。ちょっと俺も歌いたいんだけど。めっちゃ増えた、100人増えた。ええやん、これ。ノリで入籍してもいいやん。ちょっとノリで入籍せんかよ、お前、俺と。で、お、今日は契約更改の日だ。だってこれ期待度マックスだもん。それはね、クビになりませんよ。ドキドキするな。小宮君だったね。君はプロとしての実力は足らないようなのでね。なんでだ、お前、1年目なんだよ。こいつおかしいって、マジで。だ、期待度マックスじゃん、これ。ね、マジで納得いかねえ、これに関しては。でも本当に今回はさ、俺ファンサービス一生懸命やったんだよ、お前。ね、マジで意味わかんねえ。だって俺さ、試合にもさ、出させてもらえなかったんだけど。だって本当にないんだよ、本当。だ、出したら俺活躍するのにさ、もうやだ、本当に。お前、本当にさ。いや、マジ意味わかんねえ、これに関しては本当に。だからさ、1年目はわかるよ。あ、てか1年目はわかんねえよ、マジ。
だ2年目だったら分かるよ。だから1年目は期待のホープだろ、お前。ルーキーでクビにする球団があるかよ、マジ。俺マジなんかやらかしたの、これ。バグってる、これ。体験版。そんな。え、これ夢じゃないの？うん。いや、マジかよ。いや、マジ納得いかねえ。本当に納得いかねえ。さっきより納得いかねえわ。これがパワープロか。